うん。上がってる。起きたら大変な。今日は雲ないからええやん。うん。なんですって。音で。音。ようなってる。うん。え、もう終わり？ちょっとやってる。終わりちゃう。小さなってたやん。大きい。これ大きい。これ大きいな。うん。あのやってる。淀川の。ああ、今日なんですね。淀川の。いや、これ気がつかんかったな。
本当ですね。知りませんでした。PL のもこの間 QBL この間とね、ちょっと雲かかってたから。でもこっちが大きく見えますね。ね。おやすみなさい。もう起きるのないんだ。だから。高かった。高かった。起きて今度。今度起きて。ほら。また上がってる。また上がってる。また上がってる。また上がった。また上がった。小さいのばっかりや。うん、もう終わりやな。もう終わりやな。かなり頑張ってやってるな。うん。うわ。
まった。あら、今何時？あ、まだやってるやん。終わったね。最後に魚かなんかあげるんですか。うん。さよなら。だいぶ上がったもんな。うん。ちょっと大きなと上がった。倍ぐらいの高さだから。今度上がったか。今度上がってる。そんなやつだったら何本もあった。あれ多分一番でっかいな。そうそう、今の一番でっかい。だからあっちの白いの全部煙やな。そうやな、煙やな。うわ、なあ。鹿児島のもう終わりかな。終わったかな。長い、お、やってんな。もう最後もうすぐ終わるよ。うん。あと1回ぐらいでっかいのやるんじゃないんかな。
キロ、200キロ。数が多いな。
見てももっと上から見たらよく見えるかな。こっちの方がきれい。きれい。そうでもないんかな。そうでもない。一緒か。見てきた。見てきた。何時までやんねやろ。それは長いことやらへんよ。もう30分やってる。もうすぐ終わるよ。なんか金がたまらんがな。一発何万円すんねん。撮り始めて30分。撮り始めて30分。あ、でもなんだ。なかなか頑張ってやったもんな。うん。柏原の花火より大きいで。見えへんかったのにな。大きいのは。PL の花火よりやってんのかな。見えへんかった。
照明ダメだよね。花火かこれ。照明ダメ。花火や。花火か。照明ダメ。見えますね。うち娘とかまあ近くですね。梅田やから。あ、そう。ほんで今日来るか言われてんけど、行かんでもよかった。そうでよう見えるわ。始まって40分。撮り始めて40分。もう電池ないんじゃん。まだある。映ってんの？うん。富士には終わるやろ。今なんだよ。知らん。もう9時ぐらいさ。富士までバッテリーを持つわ。もうさで終わるからね。なあ。もう同じやつやってるもんな。最後にもう一個大きいやつがバーンと上がんなきゃ。また寝る前に充電や。カメラ。これでもう大鳥やろ。から右の方かな。もうちょっと右の方が長いかな。けどさっきの人見えへん言うとったやん。満月や今日ほんで。今日。上のフロアが見える。半月ちゃうで、半月や。半月や。半月ちゃうで。半分やで。こうなるやん。火事やん。火事火事。花火などんなあやを洗い。照明弾や、照明弾。あれ照明弾やで。もう終わりなあな。さあ、もう終わりだ、あれや。照明弾。また上がった。大きな上がってる。はい、下がらない。ひょろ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 。ドッカーン。キラキラ星や、キラキラ星。キラキラ星や。こんなん NHK 放送したらいいのにな。やってんのかな。もう終わりかな。大きな上がった。うわ
桜も今は菊もあるんですよ。菊よっぱがってるわ。うわ終わり？終わったんちゃうか。最後の今見せ場やったんちゃう。まだやってるやん。やって最後に金魚が一匹バーン上がるじゃん。うん。金魚。おかえりとか言って。ちょうどそんな大きいの上がらんし。終わりやね。もう終わりかな、あれで。終わり。あと金魚が一発か二発かかって終わりや。さよならやったら、さよならやったら、金魚あげや。金魚。はよやってとるよ。いや、ここから見えへん。下、あんまりドーンと上げへん。低いよ。ここから見えるやつはだいぶ高が上がってるじゃん。終わりか。もう絶対終わりやね。